三日月撃退から数日の後、オシトルはスト・ナーラ奪還のための策を整えていた。地下通路をたどり城門を開くことで堅牢な守備の裏をつく。主体はソヤンケクルの力を借り、アトゥイを別動隊に任命する。重責を背負ったアトゥイは自らを案ずるイタクに力になりたいと伝える。その言葉にイタクは心を決め、オシトルと共にナコク城の玉座の間へと向かう。